撮ってる。What's up, everybody? It's Kenji here. はい、どうも、はじめまして。ケンジでございます。今は2日目で、ジェリーコダングに来ております。ジェリーコダングってどういうところかっていうと、スピードボートの乗り場で知り合いのガイドさん、ムリさんに全部ツアーっていうか、その全部手配してもらって、まあ、ここに連れて来られたって感じになっております。で、ジェリーコダングに来た理由としては、こちらにあるなんかステッカーみたいなやつで書いてあると思うんですけど、ヌサペニダに行ってきます。バリ島に来て2日目、ちょっと早い段階でヌサペニダに行きたいと思います。回るところいっぱいあって、ドローンも飛ばせるところもいっぱいあるんですけども、そう、楽しみにしています。ヌサペニダについて、その移動方法にはなんか2つ方法があって、ガイドさんを呼んで、まあ、車で島全体を回るっていう一つの方法と、もう一個がなんかバイク、レンタルスクーターを借りて、各自で自分で自力で全部その回ってくださいねっていうものがあって、まあ、その2つの移動のことを考えて、はい、でなんかまあそんな感じで、ちょっとおいおいまだ決まってないんですけども、これから考えていきたいと思います。それで、ね、今から移動するので、それでは、はい、行きましょう。なんか狭くね。ちなみにこの使ってるボートのパッケージなんだけど、往復込みで1人だいたい3000円ぐらいの値段をします。いろんな会社が存在するんですけど、このスピードボートのあれ運営してる会社多いんですけども、今回はまあ先ほど言ったように、ムリさんが全部手配してくれたので、オンラインで予約するなり、そういう手間は僕たちはやってないんで、はい、見てる通り濡れる場合があります。なんか思ったものと違う上陸の仕方で、なかなか斬新かなと。ちっちゃいボールで、オズモアクション落としそうで怖いんですけど、はい、ヌサペニダに着きました。なんか、いろいろ面白い上陸の仕方だなと思ったんですけど、見てください、これ海めっちゃ綺麗。上陸して早々、なんかなんだろう、ガイドさんみたいな人がいて話しかけられて、どこ行くんだいっつって、ラゲージでかいラゲージ持ってんじゃんってなって、ホテルまで送ってあげるよって言われて、ちょっと高めな料金で設定されてます。クリスタルベイまで行って、あとなんか俺たちが泊まるホテルまでだったら600って言われたんですけど、まあだいたい6000、5000ぐらいですけど、ちょっと高いなと思って、まあ直行でホテルに行きたいと思います。まあ多分ね、荷物は預けられると思うんで、これからまあ荷物だけ預けてバイクでちょっとうろちょろしようかなと思います。それでは行きましょう、 Let's go。 はい、でまあ今車で移動してるんですけども、なんかエントランスっていうか、なんか島の入島費っていうの、入場料、なんか島に入るのになんかお金がかかるみたいなので、なんか2万5000ルピアをお支払いしました。2人合わせて480円とか500円ぐらいの値段がかかりました。この島のシステム全然わかんない、まあ、とりあえずホテルに向かいます。 Let's go。 こちらのアビアンハウス、ヌサペニダのところに着きました。ピンと合ってないと思うけど、合ってるに来ました。なんか面白いことに、スタッフさんが、想像してなかったんですけど、スタッフさんが日本語喋れるっていう、ちょっとだけ日本語喋るってなってるから、まあ対応がいいのかな。でこのホテルっていうか、コテージなんていうの、一軒家ってわけではないけどね、ハウスだからハウスに泊まります。でここは、いくらするかっていう と、2泊で100万ルピアだから、1万円ぐらいなんで、まあ、1泊5000円4800円5000円ぐらいです。まあ思ったよりなんか悪くはなくて、トイレもウォシュレットついてたし、すごいなと思ったんですけど、めちゃくちゃいい感じの宿です。これからご飯食べて、予定時間より早くチェックインしました。通常なら13時ぐらいからチェックインを受け付けてるっていう風に言われたんですけども、今日は今はもう11時5分ぐらいですので、なんかもう早めにチェックインしてくれたっていう感じです。朝ごはんも食べてないし、お腹空いてるから、もうこれからレストラン、近くにあるレストランに行ってご飯食べて戻ってきて、いろいろヌサペニダを観光したいと思います。お腹空いた、行っちゃいます。はい、それじゃあご飯に行きましょう。レストランに行きます。
明るい、ま、ちょっと真っ白よ。ごかと？え？つらい日本語は何ですか？つらい。つらい。はい、まあ、 レストランに来たんだけど、ちょっとローカルっぽいね。で、ちなみになんかポテトとチキンを頼みましたけど、なんか普通に美味しそう。食べよう。いただきます。20 minutes later。 ご飯食べ終わって今12時42分。まあその間にいろいろあったんですけども、バイク借りてきました。家の、まあ家、ハウス、このハウス、犬みたい。このハウスの近くの、なんだろう、レンタル、バイクレンタル屋さんがあって、125cc かな ?125cc ぐらいのバイクを使って、エンジェルズ・ビラボング。ヌサピニダっていうところに行きます。その後に、エンジェルズビーチ行ったら、ブローケンビーチに行って、で、最終的にこの辺にあるビーチでくつろいでホテルに戻るって感じでやっていきたいと思います。距離感覚ちょっとバグるかもしれないんですけども、結構遠いんですよ。今現在地ここなんですけど、ヌサピニダのちょっと右上あたりに行って、行くところはもう左下の方に行きますので、でまああと6時間ぐらい過ごせるんで、で多分ね、エンジェルズビラボングまでね1時間ぐらいかかる感じなんで、迷わずに行けば1時間ぐらいで着くと思います。幸運を祈ってバイクも乗れるか心配なんですけど、オートマだしマニュアルのバイク乗るんですけど、オートマは久々に乗ります。ちょっと緊張してます。まあ1時間ぐらい行きます。 Let's go。 そんなにこれもないです。普段バイク乗ってるんでこんなら楽勝です。 A few moments later。俺を信じて、俺を信じて、え、めっちゃ綺麗だ、待って、うるさい、この2人うるさいんだけど。エンジェルズ・ビラボーンやってきました。スクーターで1時間ぐらい乗ったんですけど、ここに来るまで正直言って道のりがちょっと険しいので、スクーターじゃなくてオフロードバイクを借りた方が正直言ってストレスなくここの場所に来ることができるので、ヌサピニダで有名なエンジェルズビーチに来た人たちはもうぜひ注意してください。道、エンジェルズビラボンとブローキンビーチが近くにあるんですけども、まあすごい迫力がすごいんだよね。ちょっと映像を今流します。なんだかんだ言ってもう3時です。これからどうだったっけな、電波があんまり届かないんですけど、ここ検索履歴を見るとケリンキンビーチに行きたいと思います。ヌサピニダで有名な場所です。とりあえず移動します。行きましょう。はい、ようこそケリキンビーチへ、イエーイ。エンジェルズビラボーンからスクーターで30分の場所に位置するケリキンビーチです。はい、でケリキンビーチね、いろんな人もインスタグラムとかで見てると思うんですけども、ここすごいね、階段が急すぎる本当に。まあ一回下まで行ってタイムラプスを撮って、まあ夕日を楽しんで今日は一日終わらせたいと思います。まあケリキンビーチね、皆さんヌサピニダに来たらぜひ皆さん寄ってみてください。この景色一生忘れないと思う、この景色を楽しんでほしいと思います。とりあえず下に行きたいと思います。レッツゴー。よいしょ。One eternity later。 下に着きました。40分ぐらいかけて下に降りてきたんですけど、感覚としては荷物持ったままロッククライミングしてるようなもんでしたね。もう見てください、ここが道なんです。崖を登るみたいな道じゃない、あれはまあサンダルで来たんですけど、サンダルより靴の方がいいです。下に降りたいっていう人はね、ぜひ靴で来てください。あそこ滑りやすいし、クソもね砂だらけだったし、いろいろ大変でしたということなんで、待ちかねのタイムラプスを撮りたいと思います。ちょうどね夕日が、まあ、ちょうど1時間ぐらいしたら多分完璧に落ちるんで、まあ、それでタイムラプスを撮りたいと思います。それでは行きましょう。シネマティックタイムラプス、スタート。
こうなる。あー待って、強いの来た。うわー、あーバチコーン。ね、砂がさ砂がボケて中に入ってる。はい、ホテルに着きました。シャワー浴びてマッサージでも行こうかなと思ったんですけども、ハウスから一歩出た瞬間に停電が起きました。なので今見てください、あのこちらの iPhone と、なんか持ってきた照明と、こちらの方にまた iPhone のライトを使って撮影しておりますいや本当旅ってさ、何があるか分かんないね。なんかさっきもね、あの書いてる時も小道っていうか大通り通らずに、なんか普通に山を乗り越えてその島の反対側まで行ったんですけど、なんかなんだろう、大通りじゃないところを走ると Wi-Fi が繋がらないっていうか、繋がりにくいか、繋がらないのか、まあ、繋がらない感じになっちゃうので、なんか本当に帰り道ロストインザジャングルって感じでしたね。森の中で迷子で、オフラインになった Google マップを頼りにしてホテルに戻ったって感じでやってたんですけども、なんかもう本当に旅って何があるか分かんないね。エアコンもつかないし、もう暑いし、まあでもいいこともあるし、ムサピニーだね。もう本当に最高な島です。皆さんが思ってる通り の、 そのインスタグラムとかで見るヌサペニータの写真とか、まあ、動画ってあるじゃないですか。あれってそのままそっくりリアルな世界に出てきたみたいな感じでが見れるんで、本当にもう素敵な島です。1週間ぐらいいたいね。1週間ぐらいいて、なんかいろいろコンテンツとか撮影したいし、もうちょっとねのんびりしていきたいかなと思うんですけども、まあ今回は2日間だけ滞在することになってるんで、2日間楽しんでいきたいと思います。で、ちなみに明日は次のヌサピニダについての動画は、あのマンタベイについてとか、そのスノーケリング関係の動画を紹介していきたいと思います。まあヌサピニダもね、スノーケリングとか、あのスキューバダイビングとか、なんかあの海の中で撮れるコンテンツとかも結構豊富な島でもあるんで、ぜひそちらの方もチェックしてみてください。はい、ということで皆さんも旅するときは気をつけていってらっしゃい。 I'll see you in the next video and Kenji is signing up. Peace.停電ってさ大変だよね。なんか 2,3 時間ぐらいで復旧するっていう話で聞いてるんですけど、本当に 2,3 時間で復旧するのかな本当曖昧だな。どうでしょう。はい、ということでもう今日は寝よう。データの整理もできないし寝ましょう。はい、ということでおやすみなさい。